雨の日ぼこ役はタレントの青島フックさんです。赤くて赤と黒のお衣装に身を包まれて、とても重そうな冠を頭に乗せてらっしゃいますね。そして明る姫役はタレントの大桃美代子さんです。塩の羽織物、そして、黄色の、ね、お衣装で身を包んでおられます。大桃美代子さんはニュースや情報番組など幅広くご活躍されています。大きな声でやってまいりました。先頭に立って皆さんに手を振って